茨城県内のお住まいの皆様、こんにちは。毎年滝野園で開催されています講演会、福祉シンポジウムがコロナ禍のためふるさと通信を通じて紙面上で、また紙面に QR コードを掲載して閲覧していただくこととなり、その大役の一部を私どもが担っております。東京オリンピックが開催された1964年、随分昔のことですけれども思い出してみましょう。当時の高齢者はなんと約602万人でした。しかし現在はなんとその6倍にあたる3600万人に増えております。そして2050年頃には3850万人あたりにまで増えると言われております。このように長寿時代においては長く元気に動けることが理想ですが、杖をついたり車椅子を利用していてもバランスの取れた食事によって栄養を補給し続け、認知機能を保持し続けることが重要となります。認知症や骨折は75歳あたりから約5年ごとに2倍と増えていきますから、記憶がおぼつかなくなったり骨折して寝たきりになって長生きする時代へと移り変わってきました。要介護状態にならないことが理想ですが、要介護状態になったとしてもその進行をできるだけ抑制するにはバランスの取れた食事栄養、適度の運動、そして日々の脳トレで頭に刺激を与えることが必須です。社会福祉法人金水会は元気長寿実現のための、また要介護化抑制のための効果的な運動や脳トレ動画を配信されていますので、ぜひともご活用なさってください。皆様、スマートライフで元気長寿というミニ講話をいたします。ここでいうスマートとは、賢く頭を使って知的に食事をいただき、積極的に運動し、脳トレも行い、そして賢く服薬するという意味でございます。これは日本社会の将来予測をしたものです。2035年には一人暮らしのお年寄りが700万人になると言われています。そういう時代においては、役場から手紙を出しても届かない。仮に届いても手紙を開かない。手紙を開いたとしても読んでも伝わらない。これは老化の進行が原因って言われております。そして2039年には67万人程度が生まれて167万人程度が亡くなっていきますので、毎年100万人人口が減り、人口の大幅な減少が見られる。そういう社会においては、医療・介護のマンパワーですね、人的資源が不足する大きな社会課題になると言われています。そして2060年になりますと、100歳老人が64万人、多くなりますと100万人ぐらいに膨れ上がるかもしれないと言われています。そのような時代においては、100歳のお年寄りを支えないといけない80歳のお子様が認知症になってしまって車の運転ができないとかということで、そういう中でいかに100歳の親を支えるかという非常に難しい時代が来るというふうに言われております。夫婦で一般的に女性が長生きする傾向にありますが、女性の方ががんを患ったり脳卒中になって料理を作れなくなる家庭も出てくるかと思います。そういう意味で男女とも認知症予防のために調理というものが極めて重要と思います。調理をする場合にはまず銀行に行って
お金を下ろしたりですね、ATM を利用したり、それからポイントカードを持って、クレジットカードを持ってお店へ行きます。お店へ行くと今日の献立をどうしようかと考え、それからさまざまな食材を揃えるために店内を歩きます。またカロリーとか栄養バランスとか、いろんな値段も含めていろんなことを考えます。で、食材を購入して家に帰ってからですね、同時に食材を刻んで炒めて焼いて、そして全ての料理をおいしいタイミングで食卓に並べると、こういったことをやらねばなりませんので、注意力、集中力というのをフル活動させる、これは脳の前頭葉が積極的に働くことになります。要するに作業の多い調理というのは極めて認知機能を保持するために重要だと思いますので、運動、脳トレとともに積極的に調理にも努めていただきたいと思います。これが最後のスライドですけども、元気長寿へのプロセスを表したものです。真ん中の太い実線は元気な状態から長生きすると最後は要介護寝たきりになるというものです。そして一番左の点線は早期から認知症、がん、心臓疾患等でフレイルになってしまって長く要介護寝たきりの期間が増えて、そして短命で終わるという図です。一番上の赤は皆様が目指す生き様です。できるだけ運動、体力作りに勤しみ、食事、栄養に気をつけ、認知症予防のための脳トレも行い、服薬もしっかりとしていただいてですね、健康カレーを実現していただきたいと思います。皆さん、できるだけ長く元気で生きるためにも、くどいですが、食事、栄養、運動、脳トレ、そして服薬に留意していただきたいと思います。皆さん、こんにちは。健康運動指導士の大月と申します。今から皆さんと一緒に運動と脳トレを行いましょう。お伝えしたいことがたくさんあるのですが、今回は転倒予防と歩行機能の維持を目的としたストレッチと筋トレを1種目ずつ紹介していきます。それでは一緒に行いましょう。腰からふくらはぎにかけてストレッチします。椅子に浅めに座り、背中を伸ばします。片足の膝を伸ばします。つま先を上げてかかとを床につけます。両手の中指同士を重ね合わせて太ももの上に置きます。息を吸って吐きながら指先をつま先の方へ近づけていきます。背中を伸ばしたまま足の付け根から体を折り曲げます。指先がつま先に届かなくても気持ちよく太ももとふくらはぎが伸びているところで静止します。下を見ないように軽く顎を引いて首の後ろを伸ばしておきます。自然な呼吸を繰り返して10秒間静止します。ゆっくり体を起こします。反対の足も同様に行います。片足の膝を伸ばします。つま先を上げてかかとを床につけます。両手の中指を重ね合わせて太ももの上に置きます。
息を吸って吐きながら背中を伸ばしたまま足の付け根から体を折り曲げます。気持ちよく伸びているところで10秒間静止します。自然な呼吸を繰り返しましょう。ゆっくりと体を起こして足を戻します。下肢のレジスタンス運動を行います。椅子に座って行ってもいいです。ふくらはぎとすねの筋肉を強化します。椅子の背もたれを持ち、体を安定させます。足を腰幅に開いて背筋を伸ばします。両足同時にかかととつま先を交互に上げ下げします。やりにくい場合は片足ずつ行いましょう。それでは5回繰り返します。それでは脳トレを行いましょう。今回は記憶力と注意力の問題にチャレンジしていただきます。まず1問目は記憶力の問題です。昨日朝起きた時刻と布団に入った時刻を思い出して声に出して言ってください。覚えていましたか？昨夜はぐっすり眠れましたか？規則正しい生活で睡眠の質を向上させていきましょう。次に注意力の問題です。画面にいろいろな色、大きさの文字が表示されます。出てきた文字の色、読み、大小の大きさを順番に答えていきましょう。例えばこの問題であれば赤、青、大と答えます。それでは問題にチャレンジしましょう。1問目、声に出して言ってみてください。それでは2問目、声に出して言ってみましょう。はい、できましたか？最後3問目です。声に出して言ってみましょう。全問正解できましたか？最後に手指を動かしてみましょう。指先と脳は深く関係していると言われていますのでチャレンジしてみましょう。まず片手は人差し指と中指を立ててピースを作ります。もう一方の手は人差し指と小指を立てて狐の形にします。これを左右入れ替えていきましょう。それではチャレンジします。せーの、はい、できましたか？では続けてやってみましょう。せーの、はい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 、できましたか？難しい場合は左右同じ動きから練習をしてチャレンジしてみてください。